そこなんすわ。え、あ、了解された、愛知さん。そうか、アンさんからやと名前変更したと。了解です。いい女から面白い女は草が生えていく。市松さん、半分会の種類がそんなにポンポン出る。あ、本当ですか、あざます。意外と覚えてますね、半会。まあ、4ターンって結構長いんで、印象には残ってましたね。3体だったと思いますね、半分会は。このラには、まあ、トゥールラは入ってそうな HP してますね。ゆうなぎさん、初手 X か悩んだ。あー、なるほど。ゆうなぎさん、あ、これあれかな、ゆうなぎさん別の方と対戦した感じかな。あ、炎さん、お帰りなさいです。とりあえず種類は揃えにかかりましょう。いや、でも待って、あえてユンジェとか入ってんな。ユンジェ入ってるか。まあでも HP 的にトゥールはいるか。メッサマッサさん、どこもエキドナの評価低いで。え、本当ですか？エキドナは戦撃デッキの中だとかなり強いと思いますけどね。ただ、戦撃デッキ自体がそんなに強くないっていうことを含めての評価だったら、まあそうですけど、普通にキャラクターの性能だけ見たら強いと思いますけどね。森森さん、まあそうか、確かに課長不吉の評価自体が高くないんで、まあそれは致し方ないかな。ジーカデレクさん、この間フィン引いて、最近渚さんの動画見て、あ、了解です。僕のね、参考になる試合があればいいんですけどね。ぜひね、そういう試合があれば参考にしちゃってください。さあ、相手ランタン引いていく。OK! エキドナを引いていきましたけど、そして種類しっかりと揃いましたね。ただ HP 耐えるかどうかはまた別の話なんで。テバさん、戦撃の評価が低いからね、相対的に低くなる。うん、そうですね。まあ、戦撃が強くなったら、まあ、逆に言うとね、相対的なんで、そこも上がっていくと思うんですけど。森本さん、課長不義の強さに、比例して、四季折々の評価。なるほど。四季折々。まあ、なんだろう、ユールが、ちょっと、触れ幅かなり広いんで、なんか、このエキドナみたいな感じの、触れ幅低い、四季折々のキャラクターがバンバン出てくると、まあね、かなり、嬉しいんですけど、でもそうなっちゃうと、逆に、なんだろう、本当に通りが良すぎるダメージソースになっちゃうんで、それはそれで問題ですよね。まあ、問題というか、なんというか。ちょっと待って、これどこ行くんだ？これでいいのかな？でも、相手のブラン・ジェツタのコンボスキル、なんか2回も3回も食らっちゃうんですが、3回は言い過ぎか、2回くらいは普通に食らうか。これは2枚返しの E の6きますね。これ HP 持つか、これ。1万8000しかなくて相手ランタン引いてるんじゃが。しかも円値が来んの、もう。半分超えてたか。あ、やっぱくねえか。睡蓮来まして。ツイッターか。まあ、バフコンボ食らうよりも円値がのライフバースト食らった方がいいかな。いや、睡蓮で回復するという説もありますけど、それは絶対間に合わないから、ここ行くか。これでちょっとだけ回復しながら、軽く出しまして。いや、悪くないぞ。ここは耐えるかな、さすがに。いや、でも 1.8 倍の毒ダメージ込み込みの、バフはきついか。どうだ？耐えれば勝てそうな雰囲気。いや、でも5000ちょっときついかな。最低でもともる欲しいですね。S5 万来ればいいですけど。内山さん、渚先生がやって戦撃を流行らせて、僕ですか？僕が戦撃。流行らせることできるんですかね。ちょっとそこまでの力があるかちょっとわかんないですけど。あ、オフさん、こんばんはです。いつもあります。ラームシュートそっちか。でも、ライフバースの方がマシかな、これ。オッケー、耐えた。さあ、飛ばせるんでしょうか。あー、マジ吉来た。ツイッターか。これいけるんじゃないかな。無理かな。ツイッター2000。でも、行くか。こっち、月だもん、1500だもんな。まあ、2枚返し。いや、5000はどうだ？あー、飛ばした！マジか。強くなりましたね、戦撃。あんまり S グマの力借りなくても、なんか勝てるようになりましたよね。マジで。やっぱ、エキドナ強えな。